うわーしかし大輔だスッチーそう567だ。また倍もあるかもしれない。ちょっと待ってください。いや朝倉さんはいお伝えします。はいチーソー4チーソー4。4ってことは第5のスッチーソもある。あ第5のスッチーソもある。これはもういった赤馬いったね。俺はお前に勝つ。BSP 追っかけにいった。いいスピンもある。ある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 。ごっそりある。スーマンはさらっといく。さらっと勝つのに。うわうわー熱いよ。バー叩いた。負けねえどうよ。フーピン飛んで全員の間をすり抜けていく。どうだ第5力入ってる。いいよどうだ。これを取ってるよ。第5はそう負けれんぞ。第5負けられない。それとも大輔のパワーか。これは第5だ。取った第5広し意地を見せるライバル大輔からの打ち取りです。これは大きい。